シルク11話の怒涛の新展開に喜びが止まらないみんなの反応集。それではどうぞ。あのちゃん付けしかこれまでしてこなかったピューイがこのお姉さんだけお姉さんって呼んでるのなんでなんだろ。見た目より実はかなり年がいってるパターン。人間って感じではなさそうだから寿命が長そう。お姉ちゃんって言いそうなピューイがお姉さんって言ってるってことはめちゃくちゃ尊敬してるのか、それとも単純にお姉ちゃんと呼べる年齢ではないのか。あんはあんちゃんなのに歌のお姉さんは歌のお姉さんだもんね。ちゃんじゃない、ノリアクションめちゃくちゃ可愛くて好きだわ。ちゃんじゃないが好きすぎる。自分はちゃんはやめろって言ったのにあんちゃんって呼ばれてるんだもんね。おもろいなぁ。ピューイが意外と使い分けをちゃんとできる塔の回るやつだってことが知れたのが何より嬉しい。闇の戦士来たか。先週の料理対決といいマジで原作通りにしっかりやってくれるんだな。めちゃくちゃありがたいし嬉しいわ。まあ今週のここは今後の展開も含めて絶対しておかないといけない部分ではあるから当然だけど、先週の料理対決は驚いたな。死にたくなければはこの二人に通用せんな。むしろ今一番死から遠い二人なんじゃないかってくらいこの二人が負けるの想像できない。この二人にかかればどんなところでもお茶の子再々だよなって思って見てた。ピューイという癒しキャラがいる時点でもうこの先の旅は幸せなものになるってことが確定しているんだよな。ここのヘルクやたらメスに強くね。なんか急に美男子になっててびっくりした。めちゃくちゃ可愛らしくなってる。ヘルク気づいたらめちゃくちゃ美男子になっててびっくりした。まつげバッサバサやん。ヘルクさん美男子になる。ここのヘルクめちゃくちゃ可愛いんだけど、例の歌のお姉さんから伝言を授けられてるピューイも役に立つって魔女様が言ってたし、今後の戦いで活躍してくれるんだろうな。ピューイなんか伝えられてるな。このお姉さん個人的に怪しい感じがめちゃくちゃするんだけど気のせい？大丈夫、それは気のせいだから安心して続きを見るといい。ピューイって呼び捨てにされてることが多いし、性別的にも男なんだろうなって思ってたからちゃん呼び新鮮だった。ピューイはお姉さんのことをお姉さんって呼んで、お姉さんはピューイのことをちゃん付けで呼んでるの、はっきり言って尊いから好きです。ピューイちゃんって呼ぶのめちゃくちゃ新鮮だったけど、個人的にめっちゃ好きな呼び方だったから、これから私もピューイ呼ぶときはちゃん付けにしよっと。意外と伏線があるアニメだって聞いてるから、こういう戦争で荒れたときとかも伏線になってたりするのかなって個人的には思ってた。伏線は確かにあるけど、そこまで細かく貼ったりはしてなかった印象だったけどな。レンガ飛んでるピューイ可愛い。地面歩くとみんなと目線だいぶ違うけど、レンガの上だったらみんなと一緒だね。そんな可愛い理由のためにピューイがレンガを飛んでくれていたのなら尊すぎて死んでしまうけど、そんなことはなさそう。ピューイの行動心理はまだわかんないけど、現状見てる感じ面白そうだからって気持ちで動いてるのが多そうだもんね。普段から余裕があるヘルクとアンコンビが焦ってる表情をするだけで、見てるこっちもこの二人が焦るって相当だぞ。ってハラハラしてる。明確にアンが危機を感じてるというか、ビビってヤバいってなってるのマジでここくらいじゃないか。こういう普段は余裕ある人がこういうところで焦ってるのとか、個人的に死ぬほど飯馬なのでめちゃくちゃ助かりますね。ヘルクの表情もこわばってるのがめちゃくちゃ新鮮。今まで出てきた敵とは明らかにレベルが違うんだろうなってわかる。アンの焦り顔よりもヘルクの焦り顔の方がはるかに見てるこっちは大丈夫かなって不安感煽られるけどなぁ。ヘルクの顔に術を放つところだった。それもそれで見たいと思うけど、ヘルクなら全く効かなさそう。効かなくてアンがへこむってところまで簡単に予想できてしまうからやめよう。でもこの闇の騎士の雰囲気とかは、先週倒したトースマンのボスと同じ感じぽいし、人間の支配がここまで伸びてるってことなのか。杉田王の支配がこんなところまで及んでいるなんてびっくりだぜ。ピューイのごめんなさいとアンちゃんのもうがめちゃくちゃ可愛くて好きだ。ピューイとアンちゃんの仲良しコンビ本当に癒されるから、このまま仲良しでずっと冒険続けていってほしい。二
通にここまでヘルクに敵像を合わせるのは尋常じゃないな。めちゃくちゃ強くないか。ヘルクが血を流してるのなんてマジで初めて見たレベルなんだけど。まあそもそも敵との交戦が少なかったってのもあると思うけど、それにしてもヘルクがここまでちゃんとダメージを受けるのは今回が初めてかもね。スーパーサイヤ人さんのヘルク来た？怒りヘルクだ。バッチバチなのめちゃくちゃかっこいいし、ここで魔女の言ってたことも絡んでくるのいいな。怒りの原因が自分が傷つけられたことに対してのブチギレとかではなくて、アンとか仲間が傷つけられることに怒ってるのがヘルクらしくていいなぁと思いましたね。先週がヘルクの力の結構上限が見えたかなって思ってたけど、まさか今週それのさらに上を行くとは。にしてもこのブチギレてるヘルクめちゃくちゃかっけーな。魔女が言ってたヘルクは今味方だけどいつかはって発言の伏線がここで若干回収されてるって感じか。結構狂気的だったもんな。この感情というかこれが今は相手に向いてるから問題ないけど、アンちゃんたちにこの矛先が向いてしまった時は確かに怖いね。まさかの歌のお姉さん直伝の歌唱によってこの場が収まるとは。ピューイが役に立つってのも魔女様の予言通りで素晴らしいね。ピューイファインプレイすぎるわ。マジでよかった。ヘルクの暴走も闇の騎士の暴走もどっちも止めたのはナイスとしか言いようがない。ピューイの歌声めちゃくちゃ好きだから今後もこの癒しボイスで定期的に視聴者に歌ってるところを届けてくれたら嬉しいな。何この騎士の人めちゃくちゃタイプなんですが、めちゃくちゃ怖いし、何より挑発イケメンという美女が圧倒的に良すぎる。闇の騎士の呪縛がピューイによって解けたし、そしたらそこからは死ぬほどイケメンが出てきたし、ピューイ本当によくやった。歌のお姉さんのお兄ちゃんだったのか。じゃあ歌のお姉さんはお兄ちゃんが人を殺さないようあのあたりに人を近づけないようにしてたのね。まあ何にせよこのお姉さんが少しでも救われたんだったらよかったな。いい話だ。今週は結構今後の物語の進行においても重要な要素を持ってる部分だから、この回を丁寧に書いてくれたのはめちゃくちゃ嬉しいな。今回は以上になります。このチャンネルでは話題になったアニメや漫画についてのみんなの反応を紹介しています。動画制作のモチベーションになりますので、興味を持った人は良ければ高評価、チャンネル登録、コメントをよろしくお願いします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。